すごい。信頼ですよ。やるわけないじゃないですか。ブラック企業じゃないから。むしろ痩せませますよ。柔軟に対応させていただきます。はい、じゃあやっていきましょう。ね、フラッシュお姉ちゃんのお姉ちゃんのフラッシュの弟、はい、フラコロです。いますか、五郎さんの。まあそれは大丈夫か。撮影会も初めての方はいますか。大丈夫かな。ね。もうみんな常連。常連だね。もうみんなさ、見た子だもん。こんな年末忙しい時にさ。やべ、年末で暇なんだよ。もう仕事休み？休み。さすがに今日休みの人多いんじゃない。あ、そうか、休み。今日から休みって人が多い。一般の人はね。サラリーマンとか。休みなんじゃない？サービス業はね。そうだな。はい。ところはね、一応船ごろで。ごろさんはもう今日仕事納めだね。ごろは仕事納めだね。この間フニャが終わって。フニャ打ち合わせ先に終わってなかった。はい。お兄ちゃんも終わったよ。そうだな。ごろが一番最後。なし族だと最後だ。なし納め。ごろ。なし納め。なし納め。あ、29日までがね、妥当だっけ、妥当だっけな。何が妥当なの？一般的にはさ、ね、それぐらいが一番妥当じゃん。お正月は何かするんですか？お正月、まあ、未正月かな。特に予定はなし。特に予定はなし。なるほど。休めるとね。そう、スーパーで、スーパーに、ご飯買いに行って、寝て過ごそうかな。ああ、いいね。何を食べる？なんかね、お鍋食べようかな。そっちだよね。そう。まあ、お正月はいいね。のんびりテレビでも見ようかなと思う。じゃあとりあえず今日満員なんで、ね、まず写真撮影はどんどんやっていきましょう。そうですね、おしゃべりはまたね、あの場所を入れ替えて判定でやりますので、はい、じゃあ1番2番3番の方どんどん準備してもらって、もしゴロさんに差し入れ等あった場合はこの箱の方に入れてください。はい、じゃあやっていきましょう。はい、やっていきましょう。はい、じゃあスマホの準備お願いします。はい、どんどんいきますよ。あのね、今年の1月の撮影会一番だったのね。あ、そうなの？今回も最後が一番なの。最後が一番なの？そうそうそう、この席。あ、そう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 。いよいよ私だよ。はい、じゃあ、お願いします。はい、お預かりします。あら、あ、お母さん来てくれたのに。ユーチもいるよ。ユーチも安西先生にするわ。じゃあ、ユーチ。はい、じゃあ、行きますよ。え、かわいい。買ったのこれ。すごいね。死んだらあんたにあげる。死んだら。ダメダメ。はい、オッケー。はい、ありがとうございます。これガチャガチャなの？ガチャガチャじゃない、ブラインドで。ブラインドか。開けないとわかんない。これあの高齢の人なんで、ゴロちゃんさんお願い。これでまたいいです。どうぞ。あのいい一緒に旅行行ってる風に。はい。はい。いくよ。あ、いい感じね。あーやっぴ。はい、オッケー。ありがとうね、今年も一年ありがとう。なんかさ、肩書き人にさ、テルさん、長野テルオさんと写真を撮らせていただきましたって言ってたみたいな。ラーメン食っちゃったよ、ラーメン。ラーメン食っちゃった？送ってもらったよ、ラーメン。え、そうなの？本当に？送ってもらいました。めっちゃ有名人だっぴな。いや、五郎さん、五郎さんスーパースターだから。いや、すごいなってよ、テルさんも。あ、ゴロさんも数えたから。はいよ。1本、うなごろでお願いします、これ。ゴロはね、お金払えないから。あの、100万。いや、無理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 。
今日のギャラで。今日のギャラでもう。今日のギャラはね、そんなに多くないんです。本当？苦いかもしれない。はい、そうなんです。100万はもらえていませんから。本当ですか？じゃあ98万ぐらいですか？え？98万ぐらいですか？そんなもらえてないの？本当ですか？じゃああんまり触れない方がいいですね。はい。はい、失礼しました。失礼しました。失礼しました。じゃあ写真撮ろう。写真撮ります。写真撮ろう。はい。はい。よっ、あー、いいな、ピッ。はい、オッケー。はい、ありがとうね。またね、またね、またね、有名人またね。いいえ、とね、スーパースターにそう言ってもらうと。スーパースター、またね。スーパースター、また。またね。サプライズ待ってた。あらー、どうもー。あれ、もしかして、あれ？あ、違うか。あれ、あ、こんにちは。すごいわ、ちゃんとお姉ちゃんからね。場所入れ替えたの、ね、あ、いい、こっち、こっち、サンバー、ピー、動く、動くと思う、無理じゃん、行けよ、オーレでやるの、パッでやる、パッでやる、パッでやりましょう、はい、せーの、せーの、この辺か、パッでやって、パッでやって、いくよ、はい、せーの、パッ、いい感じ、いい感じ、マスキングもうちょっとくっついて、え、マスキングくっつく、どこと、あ、マスキング、切れちゃう、私が、じゃあ、OK、OK、OK、バイバイ。はい、いいな、いい、はい、OK、ありがとう、トマトローメン、あ、いつもありがとう、こちらこそいつもありがとう、今年もありがとう、今年もありがとね、はい、じゃあ、うん、はい、お疲れします、あれ、どうも、あれ、あと、オリーブオイルとお塩も、あ、そうそう、やったやったやった、どうだった、惜しかった、わさび醤油まだやってないんだけど、ちょっとね、美味しいやつだけど、うん、うん、うん、ありがとうね、ありがとうね、また来年、あら、あらー、ありがとうね、ありがとうね、ありがとうね、あれ、今日はベビー、ベビーはベビーは、はい、泣かなかったんでしょ、泣かないよ、俺も赤ちゃん得意だもん、え、大丈夫なの、あ、でも意外と子供に好かれるの、意外とって意外とってなんだよ、俺は子供と年寄り受けいいんだよ、年寄りも受けいいの、じゃあそこの同世代もダメなの、同世代はまだ同世代はまだダメだから、全然同世代はいい、あ、ダメなんだ、僕もいいです、僕もいいです、もう神さんだけで精一杯、どうぞ、あ、子供もホームラン打つから、そうだよね、大会で、翔平くんだ、翔平くん、はい。あら、ゴローで塚本さん、ありがとうございます、ありがとう、ゴローちゃんも、あ、行っただけ試合ね、行ったの、うま、あ、そうだ、ゴローさん好きなんだよ、船ゴローさんもだけど、ゴローが好きだったな、船ペーパー君だけど、結婚した、あ、え、そうだったんですか、10月29日、そっか、そっか、転んでたね、うん、旦那さん、お船だと、今日は仕事なの、あ、そっか、30日は仕事、あ、本当、じゃあよろしく言っといて、いや、ビゴロさんに、あ、ゴロにもよろしく言って、船ゴロにも言っといて、船ゴロにも言って、船ゴロ、あ、もちろん言っといてね、言っといて、行くよ、はい、ありがとうございます、はい、行きましょう、あら、はい、じゃあ動画でお願いします、はいはい、どうもありがとう、はい、ありがとう、ありがとう、ありがとう、はい、オッケー、ありがとう、ありがとう、いいよ、さあ行きましょう、あら、はい、ありがとう、荒川くんさ、何しに行ってんの、何か、これでしょ、乗り換え、乗り換えね、乗り換えで行ったとも言うか、そうだったら俺だって新宿なんて行くぜ、あとなんだっけ、あそこ、乗り換えでよく行きますよ、あれ、日暮里のさ、あの坂、なんだっけ、あの坂じゃなくて、なんだっけ、あれ、だんだん坂、夕焼け坂、だんだん坂、こんなとこ行くの、あそこにね、前行ってたことあるね、
こいいよね。角打ちとかあってね。あそこね、素敵なとこだよね。夕焼けだんだんね。そうそうそう、すごい綺麗な日な。お酒飲んだじゃないの。そこ角打ちがあるじゃん。角打ちって何？あ、酒屋で飲め、目の前で飲めるやつ。へー。あ、それは知らないんだよ。それは知らないの。さあ、じゃあちょっと席替えしましょう。たまにね、行くからさ。ね。はい、もうちょっと真ん中のとこ開けないように座ってもらっていいですか。はい、はい、もうちょっと左行って後ろ、そうそうそう、こんな感じかな。もうちょっとここ近すぎるの、後ろに。ごめんなさい、お願いします。何のリュックも、はいはいはい、いいかな。ちょっとリリーさんとこもうちょっと下がれる。これもうちょっと下がる。これ下げないと。はい、大丈夫よ、大丈夫よ。はい、やっていきましょう。はい、五郎さん。はい。お疲れ様でした。ありがとうございます。フルメンバー、フルメンバーでね。ね、一回目の方もね、来る方もいると思うんですけど。うん。まあ一回目の方はね、一回目のみの方はこれでバイバイになる。え、一回目のみの人。あ、いっぱいいる。近所の神社行くか、それとも有名なところ。
大勢来るような人が行くとこにどっちに行きますか。そうだな、でも最初は近所のとこ行って、あの一番最初は近所のところに行って、その後ほら結構神社すごい何回も行くから、2回目ぐらいのところって多分有名な神社だと思う。でも一番最初は近くの神社に行ったもんだ。わかりました、ありがとうございます。はい、稲垣吾郎さんに何て言えばいいかな。稲垣吾郎さん、何何何、稲垣吾郎さんに何て言えばいい、何て言えばいい、船五郎の、あ、船五郎だよって。船五郎じゃないから、私あの船五郎が、あの稲垣吾郎さんのこと好きって言ってましたよって。直接喋れるの。喋れるかも。え、嘘、ファンミだから。あ、そういうこと。ファミなら稲垣吾郎さんの話をした方がいいと思いますよ。そこで吾郎さんの話したら、そうだよ、そうだよ、したい、したい、本当、本人間の話ね。船五郎って誰って言ったら、はって言われるんですよ。知ってる、話してるから、あ、そこ知ってるよ、すみません、出てたから。知ってるさんだ、知ってるよ、なんて言えばいい、そう、吾郎の夫、船橋の弟がよろしくって言ってます。好き、ゴロちゃん、ゴロちゃん好き、船ゴロちゃんはいない、ゴロちゃん好き、好き、好き、大好き、もうスマスマ見てたもん、よくチームゴロですよね、チームゴロだから、近くで会えると思うから、あ、言ってて、ありがとう、はい、じゃあ次の、今年、私役が多かったんですけど、ゴロ的に役を払う方法とかってありますか。今年中に払っておきたい。役を払う方法、うん、五郎的に役を払う方法は、そうだな、めっちゃ散財するっていう。散財好きなものをね、買うっていうことはストレス発散になるから。役落としだもんね、でも。いや、神社に行くかな、やっぱり。じゃあ行ってよ。五郎は神社に行って、とりあえず悩んでることをバーっと、お参りの時に神様にお伝えして、伝えるんだ。そう、伝えて、こうでした、どうにかなりませんか。言って、どうにかしてもらってるの。気持ち的に落ち着くっていう。神社でそういったことを思ったことがないか言ってみて。ちょっと言ってみて。はい、ありがとうございますっていうのは最後に言った方がいいらしいですよ。あ、ちゃんと俺、ありがとう。ありがとうね。はい、さあ飲んでいきましょう。ゴロちゃん、じゃあごめんなさい、神社つながりになっちゃうんだけども、はい、ゴロちゃんはお参りするときに住所、名前、携帯番号とかってやっぱり最初にちゃんと伝えます。あ、そう、住所と名前は言ってるんだっけ。住所、名前はやっぱり、うん、携帯番号言ってなかったわ。あ、住所と名前じゃあ名前を言う、あ、住所と名前を言ってから拝んでる。そう、まあ、何もなんか拝むことがないときは住所と名前だけ言って、うん、なんか、うん、また会いに来ますって言って、あ、わかりました、ありがとうございます。いつもどうしてんのかなと思って。いつもね、適当に。適当に。お世話になっておりますって言って。言って、挨拶に。挨拶して。わかりました、ありがとうございます。はい。じゃあ、じゃあ、ゴロちゃん、今年最後だから、今年一番。どこだ、どこだ、どこだ。俺。すいません。で、最後だから、なんか今年で一番印象に残ってたなんかイベントとか、キャラさんとか、なんか何でもいいんだけど、あったの。イベント？イベントでも、キャラさんでも。今年のイベント、一番前だからな。なんだろうな。あれ、1月、全然思い出せないんだけど。ちなみに私は風速56メーターをたくさん聞けたことが。泉さんね。泉さんのもそうだし、今年、加入でも。あ、そうか、そうか、そうか。確かに、あんた、そうだね。そうだね。え、なんだろう、難しいな。でも、運動会も本当楽しかった。運動会めっちゃ楽しかった。運動会、ああいうイベントもう一回やりたいです。みんなでわちゃわちゃ系にね。運動会めっちゃ楽しかった。ね、ああいうイベント、ああいう参加、まあ、参加型っていう感じのイベントやっても面白いのかなと思ってますな。って感じかな。はい。かな。はい。ありがとう。ありがとうね。ありがとうね。はい、どうぞ。あ、ゴロちゃん、この間、フニャもね、言ってたの。
んだけど、ね、コロちゃんの、今年の漢字を教えてください。ふにゃは叶うなんだって。ふにゃは叶うって言うじゃんだけど、コロちゃんは何か。コロはね、この間さ、オーライレディオでさ、もう言っちゃったんだけど。そうだけど、あ、違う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 、あれね、言っちゃったんだけどね。いいんだよ、いいんだよ。あのね、運動会の運だ。あ、そうだそうだ、言ってたね、ごめんなさい。そうそうそう、ごめん、ごめんね、そうだ、言ったんだけど。で、2位が、2位が2位が何だろう、2位が運動会だったよね。今運動会だったよね。今年の1文字で2位って言う。いいか、いいか、いいか。見てくれてる。聞いてるの。それはもう、そうそう、あの世間一般のさ、意識だって。なんでそれ？なんか翻弄されたんだよ、ゴロも。マジで？確定申告で？もうなんか税金、なんていうの？なんか世の中の税金に翻弄されてゴロも。そんなに儲けてんすか、ゴロさん。儲けてないんだよ。儲けてないんだよ。税金儲けてないの。そう、あのね、いろいろ聞かれてくるのがいっぱい多いなっていう世の中だったからな、今年はね。それちょっと翻弄されてたな。始まったしね。そうそうそうね。あとあれ3位なんだっけ？3位。3位が。そんなベスト点検しなかったっけ？あれ？無じゃなかった。あ、そうだ、無だ、無だ、無だ。なしだ。そうだ。特に覚えてない。特にさ、特に何にもない1年だったな。ああ、いい。
お母さんよりゴロさんが好きなの。あ、そう。ゴロの子にしちゃうの。アウトボードずっと食べて。でもゴロに育ててもらいますよ。本当に？大丈夫。ゴロに育てたらすごい子になってる。ゴロに育ててもらったらこんな子ができるかもね。可愛いから大丈夫だよ。ありがとう。はいはい。じゃあ、松野さん。じゃあ、来年、ゴロちゃんが叶えたいな。ヒール付けよ、ヒール。あれ、そこ流行ってるからさ。ヒール付けよ。ちょっと
黄色いこう立てて。ほら、なんか。あ、なんか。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 なI'm sorry.